はい、こんにちは。1000日後に成功する女子、みみちゃんです。誰でも成功のチャンスはあるし、成功は何回してもいいと思ってます。ということで、喫茶店開業のチャレンジしていきたいと思います。ねえねえ、何やってんの？今ね、暖炉作ってんの。ほら、あったかい気持ちになるでしょ。これ暖炉なのかね？暖炉なの。なんか光ってますけど。そう、暖炉なの。いや、そう。危なくない暖炉。あ、危なくない。あ、ギミックなんだね。そう、ギミックなの。そう、中ランプになってるんだね。いけないからね、はい、こんな感じ。可愛いでしょ。可愛いか。可愛いでしょ。可愛いな。そう、ちょっと近いけど。いいでしょ。はい、おしゃれね。まず見てけてどうもね、ありがとうね。でまだおみょんですね。でね。